はようございます。おはようございます。今日の目標は？手をつかないように頑張る。らしいね。はい、今日の目標は？この時に腰が上下しないようにする。よし。今日の目標は？最後まで頑張る。そうだよな、頑張ろうな。はい、今日の目標は？昨日みたく、昨日と一緒で直線で後ろちゃんと回して置いてコーナーも回して置く。お、はいよ。はい、今日の目標は？諦めずに頑張る。なんでそれは。はい、はい、今日の目標は？今日も低い姿勢で頑張ります。お、頑張れよ。今日の目標は？目線が下がってて歩数が多くなってプッシュが弱いのでリラックスして滑ります。よし。はい、今日の目標は？今日送られてきた兄さんの動画のコロンビアの選手とかをとりあえず真似してみる。あ、いいね。頑張って。はい。オッケー。じゃあウォーミングアップね。
2本ずつ。あ、2本、3本。いや、2本で。筋肉するだけはしょうがない。今日自分著作権かかるからやめて。これバカでかいよ。